トモリさん、おはようございます。こんにちは、こんばんは、リュウです。タックデュエル、やばすぎ、楽しすぎるんだが、今日ね、11月の27日水曜日に、追加されました大会が、その DM 杯っていう、デュエルモンスターズ杯ね、これが追加されたんですけど、ちょっとね、パートナーの、またデッキを操れるわけですよ。自分で操作をオンにすると。ちょっと、いや、王様のさ、これアテムの、これ見てくれる、これ。これよ、これ。やばすぎ、今感動している、泣きそうだ。永遠の魂、これイベントで CPU が使ってきたりとか、あとそのジャンフェスだったかな、ジャンプカーニバルか忘れたけど、コナミ側が使ってきたっていうことはあるんですけど、コナミの資格がユーザーが操作できるのは初めてなんですよ。これが簡単に言うと鬼ほど強いんですよね。ブラックマジシャンといえば永遠の魂っていう、石板っていう、でそういうカードなんですよ。で、効果説明しましょう。ご存じない方のためにね、知ってる人も多いかと思いますが、丸1番と丸2番と丸3番の効果がありまして、丸1番の効果はどっちか選んで、使えます。1ターンに1度永続トラップなんで毎ターン使えます、効果はね。で、自分の手札墓地からブラックマジシャンを特殊召喚するか、サウザンドライフかブラックマジックを、デッキから手札に加えるか、どっちか選んで使えますよと。いやー、これ強いですよね、本当に。で、丸2番もぶっ壊れていまして、このカードが魔法トラップゾーンに存在する限り、自分のモンスターゾーンのブラックマジシャンは相手の効果を受けないと。やばすぎ。何にも聞かないですよ。効果図とか聞かないし、なんかその破壊してくるやつとかね。戦闘破壊ではされますけど、それ以外の効果破壊とか、なんかその除外するとかね、ゲートとか、あれ全く聞きません。全く聞かない。で、表側表示の、これがデメリットですね。表側表示のこのカードがフィールドから離れると、自分のフィールドのモンスターを全部破壊されちゃいますよっていう効果があるんですけど、これをカバーできるのがブラックマジシャンデッキっていうのにはあるんですよ。それが何か、スキルですね、今回は。竜騎士黒魔導士降臨。自分のライフポイントが2000以下の場合に、自分のターン開始時にデッキ外から竜騎士ブラックマジシャンをフィールドに出すと。竜騎士ブラックマジシャン来ちゃう、やばいやばいやばいよ、もう嬉しすぎてもうまあ俺 OCG のカードだったのか、一番これが好きまであるんだけど、俺本当にこれめちゃくちゃ強くてですね、これどういうカードかっていうと、ティマイオスのマナコとかで結局そのブラックマジャン変身すると出てくるようなモンスターなんですけど、融合モンスターね。このカードのカード名はフィールド墓地で存在する限りブラックマジャンとして扱うと、つまり永遠の魂とかで蘇生できるんですよ、簡単に。で、ブラックマジックとかサウザンナイフももちろんブラックマジシャンなんで打てると。で、このカードがモンスターゾーンに存在する限り、丸2番ね、丸2番の効果マジでぶっ壊れて、自分のフィールドの魔法トラップカードが相手の効果の立ちにならないし破壊されないと。だからハーピーの羽根ぼうきとか、今だとブラックマジックとか、コズサイとか、あれ全く効かないんですよ。魔法トラップカード絶対守るマンなんですよね。で、こっちがブラックマジシャン絶対守るマンなんで、永遠の魂でブラックマジシャン絶対守り、で、ブラックマジシャン、竜騎士ブラックマジシャンで永遠の魂を守るんで、これと、これが揃った時、マジでやばくて、もう一枚ね、魔導陣っていう、背景が、あるんですけど、これはないんですよ、今日は。もう十分十分だよ、もう十分このコンボができるだけでも、俺嬉しいよ、デュエルリンクスで。で、他にもですね、やべえカード実装いくつかされてまして、まずこれね、聖なるバリア、ミラーフォースね。CPU、のこのデッキ限定ですけどね、使えるのは。使えるのは嬉しいじゃないですか。で、こんなもん来たら、正直、今、ミラーフォースからだったら別に来てもいいけど、正直、ウェーリンクスにね。あと、これね、クロマズグ復活の棺。相手がモンスターの召喚特殊に成功したときに、そのモンスター一体と自分のフィールドモンスターを一体リリースすると、デッキから、か墓地から魔法使い闇属性モンスター、要はブラックマジシャンですよね、基本的には。これを出せると。やっべえ。やべえ。マジで、泣きそう。なんかこのデッキ使ってるなんかね、めちゃくちゃ今なんか遊戯王楽しいって感じしてるから、今回コナミさん最強です、最高、素晴らしい。このイベント毎週やってくれ。はい、ということで早速このデッキ使っていきましょう。デュエルスタンバイ。さあ行け遊戯、俺はお前をサポートするためにライフポイントを2000まで削ってやるぜ。俺は戦わねえ、お前が戦え。他力本願社長デュエルスタンバイ。これ使っとくか以上。はい、で、深淵使っといて、はいはいはい、闇属性で、ドラゴンの送っていただいて、はい、OK です。で、ターン終了でございます。
ライフポイントをね2000以下にしないと、リュキシブラキマシは出してくれないんですよ。うちの王はうちの王様はね、ライフポイントにちょっと若干のそうなんですか、介護が必要なんで、ね、で、レジェンドで回収していく。オーケー、いいでしょう。レッドアイツ強くね、レッドシンプルレッドアイツ強いの。オッケーで、もらいますか。それはもらいましょうか、もらいましょう。2800、3000のままもらいましょう。もらってで、ターン終了時ゴズミックサイクロン効果、相手のフィールド上のセットカードを1枚除外していくか。あ、そうだ、止めない。オッケーで、力士クロマドーシコアリンドロー。あって、手が強い、手札が強い、手札が強いぞ。ですね、ブラッじゃあマジタンズロック、杖召喚、杖召喚、杖効果。さあ、貴様の魔法トラップカードは全て吹き飛んでもらおうか。ルキシブラックマジシャンはブラックマジシャンとして扱う。このカードが発動できる、ブラックマジック。そしてカードを1枚セット、バトルフェイズ喰らえ、ブラックマジック。そして杖でぶん投げる攻撃。オッケー、ターン終了。さあ、この盤面やばすぎるだろ。アトランティス、オッケー、アトランティス、オッケー、アトランティス、オッケー。で、読みを渡る船、なるほど、読みを渡る船ですね。はい、了解です。バトルフェーズ、オッケー、殴られます。バトルステップ、エール魂発動。このカードが存在する限り、うちのブラックマジシャンは全く何の効果も受けないぜ。そしてターン終了時、エール魂の効果発動。デッキから、いや、特殊召喚やな、手札が墓地からブラックマジシャンを特殊召喚できる。これが俺の切り札にして最強のしもべ、ブラックマジシャン。楽しい。毎週こういうイベントやってくれ、コロミさん。ドロー。オッケー。バトルフェイス。くらえ、ブラックマジック。うわ、トレード。やべ。これさ、確かさ、なんかさ、戦闘ダメージゼロになるみたいなんじゃない？これ。戦闘ダメージゼロになる。やばい。魂のサイコロンするしかねえ。サイコロンが発動。1億やめろよ。マジで。2から5、よし、2枚破壊できる、強い。ブラックマジシャンが強いっていうか、サイコロンが強い。ブラックマジック、あぶねー、サイコロンなかったら詰んでた。ナイス会話、対戦ありがとうございました。さあ、引き続きまして、表遊戯くん、相棒のねデッキもうちょっと見ていこうかなと思うんですけども、これね、超絶ロマンカードが使えるわけですよ、相棒のデッキは。メインギミック、メインデッキのギミック自体は僕らがいつも使っているのとあんま変わんないですね。まあ、セイバリが入ってるのと、あとこのベータが3積みされてるっていうぐらいなんですけど、これスキルですね、スキルをご覧ください。超電動戦機出撃、自分のライフポイントが2000以下の場合、自分のターン開始時にデッキ外から超電動戦機インペリオンマグナム1体をフィールドに出すと。これ誰かっていうとですね、これ超絶ロマン融合モンスターでございまして、これね、もう見るからに強そうでしょ、見るからに強そう。マグネットバルキリオンとベルセリオンで融合するっていう。ロマン性高すぎんっていう。まあ、結構融合自体は簡単で、この両者ともにエレクトロマグネットウォーリーアルファとかでサーチできたりとか、あとフュージョンリザーブとかでもサーチできるんで、融合するだけだったら結構簡単なんですよ、これ。で、効果ね、丸一番の効果強いですね。一旦に一度相手がモンスターの効果魔法トラップカードを発動した時に、その発動を無効にして破壊しますと。だから何でも一応カードなんですけどね、効果じゃなくてカードの発動を、無効にして破壊しますと。何でもね、一旦に一回。ほんで丸二番、これもね結構ねいいんですけど、これ結構硬い効果なんですけど、表側表示のこのカードが相手の効果でフィールドから離れた場合、まあ要は戦闘以外でですね、戦闘以外で、効果でフィールドから離れた場合に、バルキリオンかベルセリオンを1体ずつ手札かデッキから特殊召喚していくと。まあ墓地からはね、いけないんで、まあ墓地から基本的に行っちゃうとなんかいろいろ面倒くさくなるから、墓地からはいけないんだけど、一応だから手札とデッキにまあ1枚ずつあれば、こいつがいなくなっても特殊召喚ができますよと。召喚条件無視しますからね。はい、だからこういうドロマンモンスターを、活躍出していこうと、まあ、そういったデッキとなっております。早速デュエルご覧いただきましょう。さあ行くぜ相棒。相棒って言ってるけど、これねぶっちゃけライフポイント減らすだけっていう。王様の仕事、ライフポイントを2000以下にするだけっていう。やべえ、ブラックマジシャン何
かもなかなか強いじゃないか。オー VS オーのね、熱い戦いが繰り広げられております。ブラックマジャーかっけー、かっこいい、黒のベールかっこいい、からのセット、オッケードロー、オッケー、予想外効果発動、デッキより通常モンスター一体を特殊召喚していく。そして手札よりデビルフランケンを召喚、デビルフランケンの効果発動、デビルフランケンの効果によってブラックキャバル、いやこれアルティメットまであるな、アルティメットドラゴンいくか、ブルーアイツアルティメットドラゴン。そして俺はレベル3デレックスコントローラーをレベル2デビルフランケンにチューニング、全然関係ないけどアルバレスシンクロ召喚キャバルリーらしくなったからこっちもええわ。ブラックマジシャなんていう貧弱なモンスターは最強のドラゴンがねじ伏せてくれる。さすがだカイバー、お前の力借り受けるぜ、アルティメットバーストさあ終了、さああとは相棒お前に任せるぜ。スキル発動、超電導戦機出撃、インペリオンマグラム、最強かよこのモンスター、バトル、うわインペリオンマグネットブレード、ちょっと楽しいのが強すぎるけどね、相棒パートナー強すぎ問題。